いすゞ劇団は昼過ぎには役者全員が集まって座長の出し物の説明を受ける。要するに口立て芝居である。みんな、今日の出し物は女旅ガラスを前狂言に持ってくる。主役は三川栄子。筋立てはこうだ。じいさん役の田川さんが娘を売った金を脅し取られる、ね、それを見かねた女旅ガラスが取り返すという筋。台本も何もない。その設定によってそれぞれが役柄とセリフを考えて演じるのだ。しかし三川栄子が主役とはみんなが驚いた。座長、栄子ちゃんを主役でやるなんてそりゃ無茶だ。ズブの素人が一座に入って一月余り、何が何でも。ああ、分かってる。しかし本人がぜひともやらせてくれって後に引かないんだ。まあ、いっぺんやらせて大恥をかきゃ本気で練習して、そのうちに使えるようになるさ。栄子はいすゞ劇団の芝居を見て、家族も何も捨ててで飛び込んできた女である。まだ19歳。ちっ、座長もあの小娘に行かれてるからな。前の女とも別れたばっかしだし。座長といってもまだ26歳の男である。好きな女に言い切られたから嫌とは言えないのだ。とても演技らしい演技はできない。セリフも棒読みすらもできない。幕の横で座長がセリフを言い教える。その声がお客に通通抜け。怖いのは立ち回りである。素人だから模造品の刀とはいえ本気で打ち据えてくる。3人の斬られ役は徹底的に打ちのめされた。あ、だから素人は怖いんだよ。エコ一人の恥で終わりゃいいよ。斬られ役の3人は大怪我だぞ。観客の方も驚きの歓声。楽屋の方もてんやわんやの大騒ぎ。座長は栄子を叱りつけた。まったくあれほど細かく教えていたのに、素人丸出しじゃないか。おまけに怪我までさせて。普通ならクビだ。次は仕出しでやってもらうぞ。仕出しとはちょい役のことであろう。次の日の出し物の打ち合わせ。
いいかみんな、昨日の大失敗の埋め合わせだ。今日は全員気合を入れていい芝居をしてくれよ。頼むぞ。そこへ小家主がひょっこりと顔を出した。座長たちは昨日の大失態を咎められると覚悟し、全員が無言で土下座をする。いや、今日の出し物の打ち合わせかね。昨日の女旅ガラス、ウケたね。ウケたウケた。若い女が素人張りのリアルな演技、立ち回りも迫力あったしね。今夜もあの女性の芝居を期待してるよ。そう言い残すと小屋主は嬉しそうに立ち去った。座長をはじめ座員たちは狐につままれたような感じを受け、一瞬思考力をなくしてしまった。さて、その夜の芝居小屋、満員御礼が出るほどの客の入り。肩のはまった芝居より絵子のリアルな素人コスタの演技が受けたのかもしれない。